ウォールストリートジャーナルがですね、いわゆる個人向けのマンションだけじゃなくてね、法人向け、オフィスもかなり厳しいという記事を書いてまして、ヘッドラインでね、こう書いてるんですよ。中国オフィス市場、厳しさはアメリカ以上ということでね。アメリカのあの商用不動産がね、実はまあ、コロナ以降ですね、オフィス面積の縮小などに伴ってね、かなり苦境に陥ってるって報道はあるんですね。ニュース出てる範囲で言うとですね、アメリカの商用不動産ね、まあ、割とレバレッジをかけてね、もともと高かったですから、みんなね、借金してそれを買って、高い家賃で貸してね、回してたんですけど、借り手がそもそもいなくなっちゃって、次のローンの借り換えとかがやばいんじゃないかと。さらに言うとその貸し倒れみたいなのが発生して、アメリカのね、中小金融機関やばいんじゃないかみたいな話が出てるんですが、それ以上にチャイナがやばいという記事なんですね。この記事冒頭にこう書いてあります。アメリカのオフィス市場は冴えない状態だ。ある意味、中国ではさらにひどいということで。で、どこがひどいかというとですね、ここ数年で最悪の景気減速に見舞われているチャイナでは、深圳や武漢など、かつて活況を呈した都市で多くのオフィスが空室のままで、賃料も下落を続けているということなんですね。チャイナの18都市の、6月のですね、高層オフィスビルの空室率はなんと 24%。東京じゃ考えられないですね。オフィス全体の空室率は 18.2% ということで、これ30年ぶりだそうです。さらにですね、まあアメリカの場合ね、まあ要は、まあ、リモート勤務がね、まあ常態化したので、それでまあそのオフィスの需要が減ってるっていうふうに言われているんですが、チャイナの場合はですね、より根本的で深刻な問題だそうです。これちょっと記事を見ますとね、こう書いてあります。中国が直面しているのはより根本的な不動産問題だ。つまり建設業者が単に物件供給を増やしすぎ、経済は今それを吸収するには弱すぎるということ。どうだということすげえなこれ。1997年の韓国ですね。財閥がほらなんかね、対抗意識から競うように過剰投資をして、アジア通貨危機始まって需要なくなっちゃってボーンみたいなね、誰も買うやついない、誰も使うやついないってことで、借金どうやって返すのみたいな話なんですけど、より根本的な不動産問題、つまり建設業者が単に物件供給を増やしすぎ、経済は今それを吸収するには弱すぎるとこの後強くなる見通しあるんですかっていうと、微妙ですね。これだ、オフィスの問題もまた、住宅の方でね、今ドーンで火ついてますけど、オフィスの方もまあ、実は火がついてますということです。この記事はね、こんなように続きます。中国は4、6月期の経済成長率が前期比ほぼ横ばいで、若者の失業率は7月に過去最高を記録した。国内インターネット大手アリババグループやテンセントホールディングスなど、民間部門に対する締め付けや企業投資の弱さが新規の賃貸需要の足かせとなっている。今年は高層オフィスビルの供給が相次ぐため、市場の不振は強まりそうだということで、昔計画しちゃったですね、建設計画が今でも進行中で、生きてる限りは作っちゃいます。からね、はい、ゾンビ化しない限りね、こうだみたいにね、資金繰り続く限り作ってしまうので、まだ高層ビルの、オフィスのね、供給続いちゃうらしいんです。ただでさえ需要がなくてね、過剰供給なのに、計画通りどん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 ですね、ロールアウトしてしまうんですよ、このビルが。どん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 。そうするとですね、まあそれは市場の不振は強まりますよね。さらにですね、まあこの件についてね、CBRE のですね、アジア太平洋調査責任者、ヘンリー・チン氏がですね、こんな風に言ってます。そこは近づいてきているが、まだそこは見えないと。あれ？そこは近づいてるけど、そこが見えないってそれ、まだそこが見えないってことは、ええって感じですね。記事さらに続くんですけど、これは中国の住宅不動産業界にも通ずる問題だと。不動産開発会社が住宅を建てすぎ、多くの専門家が市場は過熱していると考え、政府がこれを冷ますために信用の引き締めをしたことで、低迷は何年にも及んでいると。多くの不動産開発会社の、外貨建て債務がデフォルトに陥った。大半のアナリストは中国オフィス市場の影響を、それほど、懸念していない。オフィス市場は住宅市場より規模が小さい。ただ両者を合わせると、近年は、チャイナの GDP の 20% 余りを占めているということで、まあ、決して小さくないですよね。だからまあ住宅でボーンと火がつきですね。オフィスも今火がつきそうと。さらにですね、これ根本的な問題ですよ。たくさん作りすぎて、それを吸収するには経済が弱すぎるというこの問題ね。経済強くなるかっていうと、どうですかね。米中デカップリングとかね、進んでますしね。むしろ半導体の制裁とかね、そんなん食らってるし。で、習近平自身もですね、逆方向行ってますよね。なんか市場経済をこうね、発展させるというよりは、統制経済の方に向かっているので、統制経済でこれ乗り切るのは難しいと思いますよ。大衆運動でね、イギリスの GDP 超えるとか言ってね、昔だった大躍進というのは大失敗してますけれども、令和の大躍進みたいなね、まあ、大躍進ならぬ大逆進みたいな。習近平経済大躍進みたいな、なるかもしれないということで、大変厳しい状況が続いているということです。